おい、勝てない。お前、税金発行の市民に対して、えらい喧嘩取るろ。発言取るよな。どうだ、どうだ、おい。委員長、委員長。お、黙っとった、答えろとは、どういう発言よ、これ。説明せえ、勝てない。おい。傍聴人に申し上げます。静粛にお願いします。なお、議長の命令に従わないときは、地方自治法第130条第1項の規定により、退場を命じますから、念のため申し上げます。おい、どんな説明や、おい。どんだけない人間やったら、言えんぞ、俺。退場。踊れるのは、そこはないや。遊びか。人の悪口言うためにやっとるよ、俺。傍聴人に申し上げます。傍聴人に申し上げます。会議を妨害した傍聴人に申し上げます。先ほど注意したにもかかわらず、なお議長の命令に従わないので、地方自治法第130条第1項の規定により、傍聴人の退場を命じます。桂議員。はい、桂、説明せえ、ちょっとね。じゃあ、ちゃんとせえか。傍聴人に申し上げます。議長の命令に従わないときは退場を命じますので念のため申し上げます。何で言うとねそんなこと。桂議員。何のための議員やこれ。ちゃんと説明できなかったら議員やめろよこれ。傍聴人に申し上げます。先ほど注意したにもかかわらず、なお議長の命令に従わないので、地方自治法第130条第1項に規定により、傍聴人の退場を命じます。おはようございます。三発取れ！エンジン下げろじゃん、これ、三発！ああ、悪口言うのやな、これ、市民を暴力取られるのじゃん、死ぬせえ、三発取れ！じゃあ。言うのじゃ、三発これ、説明せえ、市民に謝れ、これ。有権者が取れ、これ。傍聴人に申し上げます。正式に願います。なお、議長の命令に従わないときは、地方自治法第130条第1項の規定により、退場を命じますから、念のため申し上げます。先ほど注意したにもかかわらず、なお議長の命令に従わないので、地方自治法第130条第1項の規定により、傍聴人の退場を命じます。で、副議長の役目というのは、議長がかけたときに、俺は悪いやないか。お前の言い方言ったら、すいません、ことわかります。何を喋っとんや。はい。嫌いよ、こっち向けやらねえか。はい、はい、すいません。やめてや、ほんま、これは。はい。攻撃ってなんや、これは、これは。寿司が一緒に。どう。はい。はい。正式にお願いいたします。はい、すいません。はい、桂議員。あの、攻撃という言葉は、はい、削除させていただきます。ちょっと。やめろ、どうも、すいません。はい、うな、いきます。